常年司チャンネルニュースの虎川ガオー、はい、始まりました。皆様チャンネル登録お願いします。あのね、今日のね夜9時、すごい動画を上げる予定です。ぜひ皆さんご覧ください。まあ、この動画はそれの予告だけじゃないですよ。ちゃんと本編ありますから最後まで見てほしいんですけど、アメリカ大統領選挙のですね表読みをしてみました。はい、あの公開情報、みんなが、誰もみんながというか、あのみんなに公開されているのに誰も注目しない公開情報を集めてですね、アメリカ大統領選挙の選挙人の票読みをしてみた結果ですね、衝撃の事実が分かりましたんで、ぜひですねこちらご覧いただきたいなと思います。夜9時からです。でちなみにね、八重洲イブニングラボのプレミアム会員向けには、昨日のですね夕方から実はもう公開してたんですよ。はい。で、皆さんすいません。ちょっと一日遅れなんですけどね。はい。まあ、でも、同じ内容、P も入れないし、もうぼかしも何も入れないで、同じ内容出しますので、やつに入ってない人でも見られますから、よかったら今日の夜9時ね、アメリカ大統領選挙、表読みしてみたら、衝撃の事実が分かったというね、動画をぜひご覧ください。タイトル多分こんな感じだったと思います。はい。でね、今日はね、どういうネタをね、やるかというとね、まあ、いくつか気になったことね、小ネタがちょっといっぱいあってね、さばききれないので、まあ、やっとこうかなというふうに思いまして、はい。まず一つはね、この立憲民主党のね、福山哲郎幹事長が謝罪ということでですね、はい。陳謝と、ね、福山幹事長だけに陳謝と書いてあったんですけど、これも産経新聞意図的にこのヘッドラインつけた、謝罪じゃなくて陳謝ですからね、はい。立民幹部の消えれば発言で、福山幹事長が社民に陳謝と。いうことでございます。はい。で、これはね、安住国対委員長が、社民党を念頭にですね、消えれば本格的に我が党の時代と発言したそうなんですよ。これはさすがに過ぎだぞ。で、これをですね、まあ、福山さんが謝ったと。で、社民党は分裂して、所属国会議員4人中3人が立民に合流する見通しだということで、社民党1人になっちゃうんですよ。すごいですね。コーネリアスみたいな感じになっちゃいましたね。コーネリアスとかオリジナルラブ。ね、コーネリアスは今、小山田圭吾1人やってるんでしょ。ね、オリジナルラブも昔ね、バンドでやってましたけど、今もうずっともう田島隆夫1人みたいな感じだったんですけれども、ついに社民党はコーネリアス、それから、オリジナルラブの領域に達成する、達するのかと、いうことになってきたと。まあそんな感じです。まあ普段謝らないね、この、死んでも謝らない、謝ったら負け病の、立憲民主党がですね、お仲間に謝ったと。まあやっぱ打ち毛場は怖かったんですかね。そんな感じでこのネタを扱ってみました。すいません。はい。次のネタはですね、こちらです。はい。カムチャッカで生物大量死。藻類から毒素かということで、カムチャッカ、ロシア極東カムチャッカ半島南部の海岸で、9月下旬、大量のウニやタコ、ヒトデなどの海洋生物の死骸が打ち上げられ、ロシア科学アカデミーなどは28日までに、藻類からの毒素発生や、これに伴う酸欠が原因との、理由との見方を示したということなんですけど、ロシア科学アカデミーっていうのはちょっとね、信じられますか？微妙ですよね。お前ら何かやったんだろうみたいなね。気がしないでもないんですけど、一応ですね、アドリアノフ副会長ね、ロシア科学アカデミーのね、によればですね、植物プランクトンのカレニアが大量発生し、海底で大規模な酸欠状態が発生したことが原因だと結論付けたということなんですけど、本当にそうなのかな。まあこれね、日本でもちゃんと調べた方がいいかなと、いうふうに思います。まああれですよね、赤潮みたいなやつですよね。プランクトンが大量発生して、まあそのプランクトンがほら、あれでしょ、酸素を消費してしまうので、お魚が酸欠になってしまうということでね、まあ、そんなことがあったと、まあ、これ大丈夫なのみたいなね、はい、そんなふうに思いますけれども、一応ねこの記事の最後にね、極東連邦大学の海洋生物学者、ビンニコフ氏は、毒素を含む藻類はすでになくなり、ヒトネなど海洋生物も戻って自然環境は回復していると言っているそうなんですけどね。まあね、オホーツク海ね、原子力潜水艦捨ててるような国ですから、ちょっと信用できねえなというふうに思いますね。はい。あ、なんかバイデン候補はね、ロシアは敵だって言ってるらしいですよ。チャイナは競争相手でロシアは敵だって言ってるらしいんですけどね。なんかちょっと微妙だな、あいつな。うん、あいつもなんかもらってんのかな、まあわかんないですけどね。まあいろいろ証拠出てますからね。はい。まあそういうの見ていただければと。はい、思います。あ、で、そのバイデン絡みで言うとですね、ボーリンスキーさんというね、まあ今ビジネスマンをやっていて、元アメリカ海兵隊の方がですね、FOX ニュースのインタビューに答えて、いろいろな証言をされております。これ、よかったらまあ英語で出てて、日本の報道機関もほとんど報じてないんですけど、ボーリンスキーさんというのはですね、まあハンター・バイデンの商売とかをね、まあいろいろその、まあ、もともと世界中でビジネスやってる人なので、お手伝いしていたんですが、まあハンターがあまりにも底不良ね、アポは遅刻するわ。
ね、で、バックレでなんで来なかったと思ったら、もうなんかわけわかんねえ言い訳してたりとか、で、そういうの全部バラしちゃったんですね。自分がそのハンターと商売やってたんで、仲間と思われたら困るので、仲間と思われないように全部喋りますって喋っちゃったんですよ。はい。詳しくはね、FOX ニュースの方で、英語のインタビューなんですけどね、よかったら見ていただければと。で、その中でね、インタビュアーが、トラッカーさんって人かな、確か何回も何回も確認するんですけど、例えばその、カザフスタンでビジネスをやると、ね、いうのに、まあ、ハンターがそこにね、まあ、入るわけですけれども、そこでボリンスキーさん質問なんですが、と。ハンター・バイデンはね、学歴、経歴、ね、そのビジネスバックグラウンド的に、こういったディールをやれるね、そういうのを適任と、ね、適任だと思われるのは何かお持ちなんですかって言ったら、ボーリンスキーさんは、アブソリュートリーナッティングって言ったんですよ。全くないと。うん。で、もう、オンリーバイデンネームと。要は、バイデンファミリーの名前だけで商売してると。いうことなんで、まあ、明らかに親父とつなぐことを仕事にしていたんじゃないかみたいな疑惑ですね。はい。これがまた出ているということでね。この辺はですね、まあ、続報出たところでまたまとめて1個の動画にしようかと思ってるんですけど、ちょっと小ネ、まだちょっと小ネタの段階なので、はい。まあ、アメリカこれでちょっと大変なことにまたなりそうです。はい。そういうのも含めてですね、今日の夜の9時からのね、俺の表読みね、はい。ジョネ・トラダムスの大予言じゃないですけどね、逆死になるかもしれない。俺の、まあ、逆死なんねえかな、今回。一応公開情報。誰も注目してない公開情報から綴る、大統領選挙の表読みね、ぜひご覧いただければと思います。はい。それからね、次のネタなんですけど、これですね、はい、独自ということで、ね、これ産経新聞出してるんですけど、千葉、県知事選挙なんですが、千葉市の、ね、熊谷市長ね、もう私ツイッターでしょっちゅう、リツイートさせてもらったりとかね、今回の流行り病の件では非常に素晴らしい対応をしてましたし、あと DX ね、デジタルトランスファーという点ではね、千葉市は今もうあれですよ、紙持って、稟議書持って、上行ったり下行ったりしなくていいんですよね。全部電子決済になったらハンコ使ってないんですけど、まあ、非常に先進的な取り組みをやってるこの千葉市長のね、熊谷さんが、千葉、県知事選挙に立候補すると、いうふうに、言ってですね、で、その自民党がですね、この対抗馬としてですね、まあ、自民党のね、千葉県民がね、鈴木大地さん、バサロの人ですよね、多分ね。はい、オリンピックの金メダリストですけれども、鈴木大地さんをですね、擁立しようとしていたんですが、なんと、千葉県知事選、鈴木大地氏が一転出馬断念ということで、残念でしたと。森元首相も反対したということでですね、千葉県知事選はちょっとまたね、これ、そうすると熊谷さんと野党の戦いか、まあよくわかんないけどね。で、一応これ、記事読むとですね、県連は30日も鈴木氏の擁立を決める方向だったが、まあ、再調整ということになりましたと。鈴木氏と親しく、政界やスポーツ界に大きな影響を持つ、森元首相はですね、千葉県連会長の渡辺、広道衆議院議員と都内で面会し、鈴木氏の出馬に反対したと、いうことです。で、まあ、渡辺さんも全てが白紙に戻ったということで、結局ですね、熊谷さんだけ、まあ、あと共産党出るのかな、まあ、でもなんか保守分裂を避けたかったのか、ただね、熊谷さん、あ、そうですね、県連でもですね、やっぱ自民党の県連でも熊谷さんに近い人がいて、そういう人はやっぱ反対してたということで、まあ、千葉県知事選挙、これで保守分裂は回避できたかなと、森元首相大活躍みたいなね、まあ、そんな感じですかね。はい。それからね、あとね、まあ、最後ね、ちょっとこれみんな大好きなニュースいきましょうかね。イーミョンバクさん。はい。竹島に、上陸したね、イーミョンバクさんですけれども、韓国のね、元大統領ですが、サムスン電子から巨額の賄賂を受け取ったというね、収賄罪ですね、ごめんなさい。収賄の罪に問われて、懲役17年、罰金130億ウォン、約12億円と、などとですね、まあ、判決が出ました。はい。これは要は最高裁でこの判決が出たので、刑が確定して、保釈中だった、被告はですね、収監されるということで、もう刑務所に行くんですね、17年。で、イミョンバクは今78歳ですから、17年これ刑務所行ったらもう90過ぎちゃうよね。ね。95歳ですよね。もう生きては出られないと。恐ろしいですね。あの国は大統領辞めると、いつもこんな感じでね、ひどい目に遭うと。いうことでですね、まあ、本当ご愁傷様ですということですかね。一応申し上げておきます。はい。まあ、今のね、ムンジェインさんもね、お気をつけいただいてもいいんじゃないかな、いうことです。はい。ということで、今日いろいろね、ニュースをね、取り上げてきたんですけれども、ちょっとどれもですね、まあ、それ一本で、こう、ちょっと全部取るほどの、大ネタでもなくですね、この先なんか展開しそうなものがいくつかね、まあ、カムチャッカのこのね、
毒情報とかね、まあ、それからあの例のバイデン疑惑がこの後広がりそうなんでね、まあ、今こうちょっとバッとこう投網を投げてみる、まあ、千葉県知事選もねこれからありますから、バッと投げた投網でですね、これから育ってきたニュースをですね、お届けできればなというふうに思います。はい、ということでですね、今日はもうこれぐらいなんですけど、何度も言いますが今日夜9時ね、今日夜9時に、私のですね票読み動画ね、アメリカ大統領選挙大胆に票読みというか、まあ公開情報から普通に読んでみたらこんな感じよと、まあ要素はいくつかあるんですけどね、はい、大事なのは隠れトランプ派の話もですね、これちゃんとあの統計的にあの割り出した調査なんかも発見しましたんで、そういったものをぜひ皆さんにですね、お見せしたいなというふうに思ってますので、夜9時からねぜひねこちらのチャンネル、見てください。よろしくお願いします。ということで今日の内容面白いなと思った人は高評価のボタンを押しておいてください。最後にチャンネル登録お願いします。ガー